もう一度見たかった横綱の名勝負シリーズへようこそ。こんにちは、有後藤です。今回はシリーズ第5弾第58代横綱千代の富士の最高瞬間視聴率 65.3% を叩き出した幕内初優勝から NHK の平成大相撲名勝負ベスト20で第1位に輝いた1991年5月場所の高花田との一戦まで、さらに引退会見、断髪式、千代大会のコメントまで、皆さんをウルフワールドへとお連れします。昭和最後の大横綱、語り継がれる名横綱、大相撲界と私たち国民に大きな影響を与えてくれた千代の富士ですが、実は相撲は嫌いだったそうです。一度は九重親方の誘いを断ったものの、入門するなら飛行機に乗っけてあげるよと言われ、飛行機に乗りたいがために家族の反対を押し切って東京へと向かうのでした。千代の富士が幕内初優勝を果たした1981年1月場所千秋楽本割と優勝決定戦です。本割で北の海に全勝優勝を阻止され、優勝決定戦へと望みを託します。千代の富士の優勝が決まった瞬間の最高視聴率はなんと 65.3% というものすごい数字を叩き出しました。この記録は現在でも大相撲中継の最高記録となっているそうです。時代が時代であったことを差し引いたとしても、それでもものすごいことですよね。この時、千代の富士はまだ関脇でした。昭和最後の大横綱がその片鱗を見せ始めた一番をご覧ください。左四つ、胸が合います。横綱引きつけます。釣り立ちの勝ちです。昭和56年初場所優勝をかけます。頭をつける千代の富士、出る北の海、千代の富士優勝、14勝1敗、見事に関脇で初優勝を果たしました。おめでとう千代の富士。1981年7月場所、綱取りをかけた一番。相手は昭和の大横綱、北の海。北の海は当時、優勝回数が大鵬に次いで歴代2位の実績を持つ持ち主で、相撲ファンからは憎らしいほど強い横綱と言われていた。
本日午前9時より番付編成会議と理事会を行いましたところ、満場一致にて横綱に推挙されましたとお伝えいたします。謹んでお受け立ちます。横綱の怪我のよう一生懸命頑張ります。張り合える相手がいるからこそ、そのライバルの存在がさらに自分を成長させてくれる。そんな取り組みを紹介しましょう。千代の富士に一つ勝つということは白星3つに相当する。打倒千代の富士を誓って以来、取り組み映像をビデオが擦り切れるほど何度も見返して研究を重ねた。立ち合いの場面でスローモーションと一時停止を繰り返すあまり、新品のビデオテッキは即廃品になった。ライバルに関する新聞記事、写真、コメントはすべて穴が開くほど目を通し、情報を頭に叩き込んだ。千代の富士の宿敵、鷹の里である。また鷹の里はポパイの異名を持つほどの怪力の持ち主で、あの千代の富士が力負けするほどであった。千代の富士は次のようにコメントしている。右の相四つだけどがっぷりになると力負けする。何をやっても全部読まれていて裏目に出る。それでは4場所連続の千秋楽相星決戦になった取り組みをご覧ください。千代の富士が不在の毎日です。鷹の里、上手が取れません。千代の富士出ます。千代の富士十分な体勢です。鷹の里右下で千代の富士で上手取る、残った付け合いです。力が入ります。がっぷりのやつです。千代の富士でスタート、釣り出し、鷹の里の勝ち。新横綱見事に15戦全勝です。九州場所千秋楽無双一決の一番に優勝がかかります。1985年3月場所14日目、
相手は南海の黒豹の異名を持つ大関若島津。若島津は南国育ちのイケメン人気力士で、その人気の高さは当時の人気アニメキャプテン翼に登場する日本屈指のゴールキーパー若島津健の名前に採用されるほどであった。1分43秒という大激闘になり、ファンを大いに沸かせてくれた一番でした。西方大関若島津、鹿児島県種子島出身双子山部屋。東方横綱千代の富士、北海道松前郡福島町出身九重部屋。行司は木村庄之助、本日結びの一番であります。今懸賞の数を数えておりましたら12本下がっております。千代の富士若島津戦、11勝2敗の若島津に10勝3敗の千代の富士の対戦です。過去の対戦成績15対1と横綱千代の富士が一方的にリードしております。まず若瀬川さん、はい、この2人の対戦成績、はい、やはりこれはそれだけの差があるということなんですか。そういうことですね。本当15代ちょっと考えられることですけどね、しかし実際にそうだからこれ仕方がないと、まあその原因はこの同じこの左四つで取られるということがまずその若島津の不利なところですね。若島津が左四つになってさあ自分の格好という時には千代の富士も左前みつを狙ってるということですね。そうですね。この若島津左十分でしょ、しかしこの横綱の方が不十分だと思うのにその格好でやられてしまうというところにこの悪いところがあるわけじゃないですかね。ああ、そうですか。相当千代の富士気合が入っています。千代の富士自身まだまだという気持ちになっていると思います。過去一人横綱の時には7場所のうち5回優勝しています。千代の富士は勝っていけば明日の若島津朝潮戦によって三つどもえ戦ということも考えられるわけですからね。そういうことですね。それでまたこの若島ってあるのはちょっと若島津の方がいいんでしょ、だからこの三つどめという可能性もかなり出てくるわけですね。そうですね。しかしまあ若島津側の立場に立てばですね、やっぱり今日勝って大関同士で明日のもうね一発で決めたいという気持ちもあるでしょうからね。それは強いと思いますね。師匠の二子山さんは無心の稽古あるのみと話しておられます。11勝2敗若島津、10勝3敗千代の富士。引き付け合いです。五分です。力入ります。若島津つる外掛け、若島津出る、若島津もろ差しです。巻き替え、素晴らしい相撲です。1分経過。若島津も頭つけます。どうだ、下から残った、いい相撲です。若島津出る、若島津出る、千代の富士の足は浮いてます。巻き替える、左四つは若島津の組み手です。若島津出る、下に投
若島津の勝ち。いよいよ明日千秋楽は2敗同士の大関の決戦となりました。いやー、若瀬川さん、力入りましたね。くたびれましたね。すごい相撲だ。それ最近にないんじゃないですかね。いやー、本当にいい相撲でしたね。もう私は体痛くなりましたよ。1分43秒の相撲です。1985年1月場所で全勝優勝を果たし、5月場所から青から黒の回しに変更します。この頃から千代の富士の黄金時代と言われるようになりました。そんな中、千代の富士から勝ち星を挙げた2人の力士をご紹介します。優勝争いをしていた千代の富士に勝利し、幕内初優勝を果たした小錦。小錦は外国人で初めて大関まで昇進した力士です。そしてもう一人の力士は、千代の富士から金星を挙げた寺尾。それぞれの力士の良さが出た一番をご覧ください。前に引いた、食いついた横綱千代の富士。千代の富士寄ります。下手投げ、投げ飛ばしました千代の富士。横綱の力を見せました千代の富士。221キロを投げ飛ばしました。下手投げの勝ち。音がするような感じでしたね。さすがやっぱり横綱ですね。左で前に取ったらそうはいかんですね。はい。1988年11月場所千秋楽結びの一番。双葉山の69連勝に次ぐ53連勝を築き上げ、千代の富士時代とまで言われていた。相手は横綱昇進時あたりから睡眠時無呼吸症候群の影響で不調続きだった大野国。千秋楽前日の夜、食事中に親方から、どうせ今のお前じゃ勝てないんだから、ヒヤッとさせる場面ぐらいは作って、館内を賑やかすぐらいのことをしてこいと、強烈な葉っぱをかけられた大野国は、今にも爆発しそうな勢いの闘志に駆られ、翌朝、いつもより2時間早く稽古場に姿を見せ、徹底的に千代の富士対策を行っていた。最後の大勝負です。千代の富士と大野国です。九州場所8連覇、通算26回目の優勝、4場所連続優勝を昨日果たした横綱千代の富士、53連勝。庄之助、この一番にて千秋楽の触れです。東方横綱千代の富士、北海道松前郡福島町出身、小琴部屋。
西方横綱大野国、北海道葛西郡芽室町出身放駒部屋。行司は木村庄之助、今場所最後の取組であります。この取組は対戦成績が出ます。19勝7敗、千代の富士断然リード。最後の一番、制限時間いっぱい。3場所連続連勝優勝、54連勝をかけます左千代の富士。時間いっぱい。大野国左で上手を取った。大野国上手を取った。右の方は千代の富士。下手を入れていく。大野国いい位置を取っています。前に出ます。千代の富士こらえた。大野国出る。千代の富士ちょっと下がった。千代の富士ご覧の体勢、左の方はちょっとつけています。大野国出る。大野国出る。これを左から下にこのまま寄り倒した大野国の勝ち。なんと千秋楽大きな波乱。千代の富士53連勝でストップ。大きな区切りの日、今日の千秋楽。大野国やりました。千代の富士敗れた。53連勝でストップしました。3場所連続全勝優勝ならず。大きな波乱が1年最後の締めくくりの千秋楽結びの一番で起きました。千代の富士53連勝でストップです。ストッパー役は最も千代の富士に力の接近する大野国でした。大野国下がります。館内がどよめいています。座布団が舞っています。大変な騒ぎになりました。1989年7月場所優勝決定戦。この日の相手は同じ九重部屋の弟弟子である横綱北勝海。そればかりではない。千代の富士は2月に生まれたばかりの三女愛ちゃんを SIDS で生後わずか4ヶ月足らずで一月前に亡くしたばかりであった。この精神的ショックは計り知れないものがあり、師匠の九重親方でさえももう相撲は取れないのではないかと思われるほどだったという。闘志を燃やします北勝海。静かな表情、千代の富士待ったなし。千代の富士まだまわしが取れません。押す北勝海、まわしを取った。しかし組み手は左四つです。まわしを引きつけた千代の富士。千代の富士28回目の優勝です。愛ちゃん見てくれたばかり、見事に投げ切りました。兄弟子が弟弟子の北勝海にどうだとばかり見せました。横綱昇進が決まった日の夜、九重親方は自分の部屋に千代の富士を呼び出す。ウルフ、やめるときはスパッと潔くやめような。ちんたらちんたらと横綱を務めるんじゃねえぞ、と言った。千代の富士の引退はまさにこの言葉に従った潔いものとなった。1990年の11月場所で31回目の優勝をしたものの、自身のピークが過ぎていたことを感じていた。そして翌年の5月場所、ある確認のため土俵へと上がった。大歓声に迎えられました。東から高花田、西からは横綱千代の富士。制限時間いっぱいになりました。横綱千代の富士に初挑戦。左が取れない千代の富士。千代の富士危ない、寄り切り。高花田勝ちました。高花田千代の富士を破りました。
体力の限界、記録もなくなり引退することになりました。以上です。去年の11月、その日からもう限界だなと思ってます。休んでそのままやめたくなかったから、もう少し頑張ってみます。最後に高花と渡ってね、やっぱり若い強い目が随分出てきたなっていうことを思いながら、やっぱりちょうどいい潮時だなみたいな感じがありましたね。やる気とやはり、応援してくれてる人方、それとか家族とか、そういうものが全部でね、応援してくれて、ここまで頑張ってこれたと思うんです。OB の先輩、後輩も弟子たちもみんな建前表では師匠親方って言いますけど、もう内々では親父って言ってみんなそういう気持ちで呼び合ってますので、もうそういうみんなそんな気持ちがあるんですよ。